どうもしゅんです。こんにちは。ということで箕輪さんに続きお話をお伺いできたらなと思ってるんですが、あの4月1日で新社会人になる方が多いと思うんですが、はい、新卒の心構えとあとは新入社員が活躍するにはどういうふうにすればいいのかっていうことについて箕輪さんにお伺いできたらなと思ってます。何もやってなかったっておっしゃってたと思うんですけど、うん、もし戻れるならこういう風に立ち入れ前してたなとか仕事してたなみたいなのがあったらお伺いできたらなと思います。仕事って会社ってすげえ綺麗事の嘘の部分と本質的な部分が両方あるんだと思うんですよ、はい、クソ仕事みたいなクソ会議そうな企画書、何の意味もない、誰も喜んでない商品、誰も喜ばしてない広告、意外とそういうものがあって会社には、はい、本質的に喜んでる人がいる仕事、価値がある商品っていっぱいあって、やっぱり社会人になって最初は気づくと思うんだけど、この会議意味なくねとか、こんな仕事やって意味であるのとか、こんな商品出して売れるかもしれないけど強引に過剰な広告を打って売れてるだけで、結果利益も大して出してないし、会社の評判を落としてねみたいな、いろいろピアだからこそ気づくところがあると思うんだけど、その時に会社の一員としてそれをすげえ生意気に指摘して嫌われるとか当然やらない方がいいんだけど、自分の心ではちゃんと把握した方がいいと思う。流されるんじゃなくてちゃんと止めて覚えておくっていう、覚えてね。その時は俺意味ない会議だからやめませんって入社してみてもそんな判断する力もないと思うし、つまり言うのはただうざいだけだから、そこは普通に出て頑張ればいいんだけど、やっぱ自分として思考停止して、あの人意味わかんないけど、実際意味ないけど社会人ってこういうものなんだから頑張ろうみたいになんじゃなくて、やっぱ自分の心ではこれは意味ないなって思っとくっていうか、新人だからこそ気づくピュアな視点っていうのは忘れちゃダメだなって思う。そうですね。それこそ大学時代ってある種のぬるま湯だと思うんですよね、うん、何もしなくても仕送りがあったりとか生きていけると思うんですけど、いきなり社会人になったことによってコミュニティが変わって、僕の肌感で言うと1割ぐらいすぐ辞めちゃったりとか3ヶ月ぐらいで転職する方が多いなと思ってて、でそれは入社前後のそもそものミスマッチとかはあると思うんですけど、やっぱ心構えのところで若干層があるんだなっていうのは思ってまして、そうね、第一志向の会社に入ってくれてる人なんて少ないと思うんだけど、はい、俺なんかさ、双葉社って出版社、中小の普通のこじんまりした出版社だけど、入った時に広告部の研修かなんかで電通に行ったわけよ。今評判あんま良くないけどさ、電通って言ったらもう一番就活ランキング1位とかで、はい、ビルもすごいし歩いてる人もかっこいいしみたいな感じなわけよ。でそしたら双葉社のさ同期4人のうち俺以外がさ、もうみんな電通すごいかっこいいとか言ってさマジムカついてさ、うん、なったらさ参入でもいいから広告代理店行けよみたいな思って、それすげえ日報に書いたの覚えてる。いや本当にダサいと思ったみたいな、はい、別に同期には言わないけど、正直なトロとしてそんな感じで出版社入ってるのみたいな、ゼロ一でなんか作りたいからさ、ゴミみたいな出版社とかエロ本の会社でもいいから入りたいと思ってたわけよ。なのにさ、なんかとりあえずメディア事業とかメディア広告関係入りたいだけなのかよみたいな、ダメだなこいつらってその時すげえ思った。とはいえ何かやりたいっていう人は一部な気がしてて、そうなんだよね、結構大多数は双葉社の同期の3名の方な気がするんですよね。いやそうなんだよ、俺はそれは気づいた。でその3名の方より活躍できると社会がより生産性上がって日本が GDP 上がると思ってて、それは悪いことじゃなくて、結局めちゃめちゃやりたいことがあるか、一定ふわっとあってそれなりの仕事をしてそれなりの生活をしたいかで、どっちがいい悪いじゃないと思うんだよね。この人たちは普通にやるべきことをやれるんじゃない。俺はやっぱり自分がやりたいと思うことがあって、規模の大小にかかわらずそこに携わっていつか価値を作れたらなって思いたい。社会人になっても就活一生懸命やった人でも結局やりたいこと見つからなかったって人多いと思うんですよね。だけど社会人になってできることが増えていけば見つかる可能性も全然あるっていうことです。頑張って成果を出してそれなりに評価されたら全部できるような、最初に入った業界なんてマジ関係ないから、何かの業界でナンバーワンだと他の業界のナンバーワンの人と会えるっていう、会えるし仕事の本質は変わんないから、何か01で企画して人を喜ばせるみたいなことで言うと大体同じだから、
それが出版だろうが今動画も作ってるし、うん、プライドって書くときが好きだったからイベントもやりたいと思ってた、うん、全部つながってんじゃん。あと一人旅が好きだったからゲストハウスみたいなの作りたいと思ってた。でそういうのもやってるし、結局できるようになるんだよ。どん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 自分が人間として成長していろんな業界とつながれば、自分がやりたいと思ったことに今の時代なんで特にすぐ人と人とがマッチングする時代だから、 SNS だとかクラブハウスでも何でも自分の仕事がみんなが見えるようになって、この人にやってることって面白いよねって、この人にやってること好きだなって思ってくれるようなことをしてればいくらでもできるようになるから、まずは自分の入った業界で自分が本当にやりたかったと思うことを突き詰めてやってって、それが本当に周りから見たらしょぼいようなことでも超関係なくて、うん、俺なんてさ週刊大衆っていうさ事実が一個も書いてないさ週刊誌、はい、もうヤクザ、エロ、ゴシップしか書いてないのにいわゆる広告を取ってきて、大体下ネタ系の広告よ、はい、ネガティブ商材と言われるやつを取ってくるような仕事してて、そんなの全然かっこよくもないし誇らしくもないけど関係ないからね。その仕事のやり方と、オリンピックは特殊かもしれないけど、ナショナルクライアントとかルイ・ヴィトンの広告のやり方って本質的にそんな変わんないから、うん、やってる仕事のレベルがダサいから嫌だとかって思うのはなくて、それは全て本質は同じだから、まず7月1日今持ち場がみんな与えられたんだから、その持ち場でピュアな目線を忘れずにやるべきことをやって超強い成果を出すって感じかな。目の前のことにまずは一生懸命になって成果を残したら、やりたいことが出てきたりとか、そのやりたいことができるっていう環境が生まれるっていうことですね。でじゃあ新卒の心構えは目の前のところに一生懸命になるっていうところがやっぱり大事なんです。あと、はい、元気で明るくじゃない、結局人間性だから全て元気で明るく正直にだよ。皆さんは元気で明るく正直にでしたか？元気で明るく正直だったかもしんないけど、若干斜めから見てる目線とかもあったんで、でもそれも大事だからな。でもさ結局人のせいにしたりなんかネガティブ考えたりするとどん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 そういう人が集まってきちゃうから、ポジティブに明るく元気に生きるみたいな感じはそういう人が集まってくるし、単純にそういう人に仕事任せたいと思っていい経験も増えるし、めっちゃ単純だけど普通にいい人でいるっていうのが大事だよね。テクニックとかっていうよりは人として大切なものを抑えておけば大丈夫っていうことですね。それは絶対大丈夫ということで、富澤さんの話を参考にして新社会人生活頑張っていただけたらなと思います。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。